はい、皆様こんにちは。今回の動画は、カメラ選びのお話をやっていくわけですけれども、以前から、いくつか動画を作っています。その中で、今回の場合は予算別に大体、どんな今組み合わせがいいのかなっていうところを、見ていきたいと思います。私毎日、カメラとかレンズの値段をねチェックしています。中古市場とかチェックしているんですけども、まあ、だから物欲に勝てないんですけどもね。10万円ぐらいでなんとか収めたいよっていうコース、あとは20万円ぐらい出せるよっていうコース、30万円っていう感じで、だいたい10万円刻みぐらいで、選ぶカメラとレンズの選択肢って結構大きく変わってきます。特に10万円コースと20万円コースの、中では、撮れる写真のクオリティも結構変わってきます。そこを説明していきますね。例えば私が今使っている、タムロンの、70mm200mmF2.8G2、 こちらのレンズはだいたい中古で10万円あれば買えます。9万円とか、で現在撮影に使っているのは今この映像を撮っているニコンの D780 です。780は現在、新品でも20万ぐらいで780は買えます。ですので現在私は30万円ぐらいのコースで撮っています。だいたい20万円ぐらいの予算で収めるとしたら、まあ、レンズはこれを使っていただいて、まあ、ボディを10万円ぐらいのボディを買っていただくっていうことになります。まあ、例えば、まあ、高感度性能がそこそこいいもので、言うと、まあ、ニコンの D500 とか、まあ、連写性能のいいモデルですね。D500 の中古とか、あとは、フルサイズの、まあ、ミドルクラスの型落ちのモデルかな。例えばキャノンで言ったら 6D Mark II とか、ニコンで言ったら、D750 とか、そのあたりがだいたい中古で10万円ぐらいだと思うんですけども、それとこれを組み合わせるっていうのがだいたい、まあ、フルサイズで言うといいかな。APS-C で言ったら、まあフラッグシップと呼ばれている D500 かな。そのあたりがおすすめになってきます。じゃあ、それ以下の例えば学生さんとか、あまりカメラにね、お金使えないんだけど、なんとかバイト代やりくりして10万円まで出したい、それでバレーボールの撮影をしたいっていうお話なんですけども、これは実際に私も質問をいただくことなんですけども、10万円ぐらいの予算で収める中でバレーボール撮影を、すごく、したいという方で、10万円の機材を考えるってなると、APS-C 機の中古の、まあ、型落ちのモデルになるかなって私は思います。値段帯的にそうですね、キャノンで言うと、EOS X8 とか9かな。そのあたりが大体中古で5万ぐらいのコースですね。ニコンで言ったら、D4 桁、D7200 とか、そのあたりが中古で大体5万ぐらいかな。大体カメラ屋さんとかのサイトで、値段帯で入力して検索すると大体そのあたりがヒットしますね。で、どのカメラが実際にいいのっていう質問を受けた際に、なかなかそこは説明しづらいとこなんですけども、正直そのあたりの中古の5万円ぐらいのエントリーモデルの APS-C 機ですね、撮れる写真としてはまあ変わりはないです。まあ、使いやすさとかそういう面もあんまり変わんないです。ついてる機能とかも値段帯によって大体一緒ぐらいなので、あんまり機能とかも変わらないですね。スペック的なところもあんまり変わらないですし、例えばキャノンの、X8 とかで、EOS KISS X8i とか撮ったもの、ニコンの D7200 で撮った写真、並べて見てみても、多分違いはわかんないんじゃないかなって思います。ですので、そのあたりはもう、出会いによるというところですね。例えばカメラ屋さんの、に行ったら中古で程度のいいのがあったと、付属品も全部揃ってるぞと、そういうタイミングで買うのがいいんじゃないですかね。まあ私なんかね、まあそういう出会いを重視して買うんですけども、自分が欲しいなって思った時に、このカメラとかこのカメラを候補として考えているよっていう時に、まあ、カメラ屋さんのショップとか検索しててちょうど程度のいいものがあったとか、タイミングで買いますね。
そういうものは。だいたい10万円ぐらいの予算で、お考えの場合は、レンズ。まあ、ボディはその APS-C 機のエントリーモデルっていう話をしましたけども、レンズは、だいたい5万円で、明るめのレンズで、200ミリぐらいまでのズームレンズっていう、まあ、基本的に新しめのカメラ、新しめのレンズを考えると、2つぐらいしか選択肢がないんですよ。だいたいそのタムロンの、35mm-150mm F2.8 から F4 っていうレンズがあります。それがだいたい中古で、今多分弾数も少ないと思うんですけども、中古であるんだったら5、6万ぐらいで買えるレンズです。今価格 .com なんか見ると確か登録されてなかったような気がするので、今中古の弾が少ないんだと思います。あとは、まあ、一番おすすめというか、まあ、これがいいんじゃないかなっていうのは 70mm-210mm F4 F4 投資のレンズですけども、まあ、それが一番コスパがいいレンズだと思います。 70mm から 210mm の間で F4 で撮影することができます。 F4 で撮れるので、望遠端の 210mm で撮ってもだいたい ISO 感度6400ぐらいまでで、撮影できますね。 APS-C 機のエントリーモデルって言ったらもう ISO 感度12800なんかとても使えないので、ノイズがひどいのでとても使えないので、まあ、最低でも6400までに、抑えて撮影したいところです。ですので、まあ、F4 投資ならいいんじゃないのかなって私は思います、うん。まあ、いろんなレンズ、私もね、カメラとレンズを、体育館に持ってって撮影したことがあります。それこそコンデジとかね、コンパクトデジカメとか、あとは、ネオ一眼とかね、ネオ一眼というのはちょっとね、ちょっとごつい、ズームがすっごい効くデジカメがあるですよ。そういうのも持ってったことがあるし、あとはもちろんスマホとかで撮ったこともあるし、マイクロフォーサーズ機で撮ったこともありますし、いろんなカメラで体育館で撮影してみて、まあ本当にその用途によるんですけれども、その 70mm-210mm っていうのは、うん、すごくコスパのいいモデルだと思います。中古で5万円ぐらいあれば買えるので。それがまあ5万円のレンズだったらベストですよね。ベストって言っていいぐらいそれがおすすめです。うん、まあその中で、まあ、どういう写真を撮りたいかっていうところになってくるんですけども、例えばですけども、今私が挙げた、まあ、スマホとかコンデジとかそういう言葉もそうなんですけども、どういう、瞬間を撮影したいかによっていろいろ選択肢って変わってきます。例えばですね、自分の好きな選手がいる、好きな選手を撮りに来た、撮影したいって言った時に、例えばウォーミングアップ中、試合前にウォーミングアップして軽くランニングしてたりとか、まあ、選手同士で談笑してたりとかね、そういうシーンでしたら正直本当スマホでも撮れると思います。カメラのスペックは必要ないシーンですよね。それ例えば選手が立ってたり談笑してたりするようなシーンを撮るだけだったら高い機材なんかいらないわけです。そういった場合は、まあ本当にその、まあ、エントリーモデルのカメラとキットレンズとかでもいいんじゃないかなって思うんですけども、キットレンズでダメなところ、現在ダブルズームキットのカメラとかお持ちの方いらっしゃると思うんですけども、だいたい F5.6 になっちゃったりするわけですけども、うん、で F5.6 にしたがために、まあ、ISO 感度が12800とかまで上がって、なんかいまいちしゃっきり来ない写真になってしまったと。そういう場合、やっぱりレンズを変えなければダメです。ということで、私はボディのみ、レンズキットじゃなくてボディのみの方を買っていただいて、タムロンの 70mm-210mm F4 をつけて撮影すると。それが一番いいんじゃないかなって思います。F5.6 のレンズと F4 のレンズって、まあ、F 値はそんなに変わらないんですけども、実際その一段 F 値が違うだけでも、明るさって変わってくるので、私体育館の撮影で一段のその違いって結構大きいなっても、まあ、実感してます。実際に私が、F5.6 なんかのレンズを持っていった中だと、キヤノンの 70mm-300mm の EF レンズ、 70mm-300mmの L レンズですね、を撮って撮影したことがあるんですけど、その時とかも、だいたい ISO6400 とかまで上がったわけですけども、
まあ、正直 F2.8 のレンズで撮った時とクオリティが結構違いますから。まあでもそのあたりは値段とのね、値段との兼ね合いでどっちがいいかなっていう、まあご自身で決めることなんですけどもね、そのあたりは。選手が止まっているところとか、まあいろんな選手の表情を撮りたい。プレイ中はちょっと難しいから、選手が止まっているところとかそういうところを撮ろうかなって、そういう要素で使うんでしたらキットレンズでもいいですし、その 70mm、210mmF4 なんかはすごく、おすすめできると思います。あとはこれも質問にあったことなんですけれども、いつも2階席で見てるよって、応援団のところでね見るのが好きなんだって。2階席から、選手を撮りたいってなるとやっぱり望遠ズームレンズが必要になってきますけども、正直この 200mm じゃね全然足りないかなって私は考えます。欲しいところで言うと、まああればあっただけいいですけども、400mm ぐらいまではあった方がいいかな、2階席から見るなら。で、400mm っていうと選択肢がまあいくつかあるんですけども、5万円とか10万円ぐらいのクラスで 400mm を撮影するってなると、やっぱり暗い望遠ズームレンズになります。 F5.6 とか、まあ一番コスパがいいもので言うと、まあシグマの100-400とか、100-400のシグマのレンズが一番コスパがいいかな。それが6-7万円ぐらいで中古で買えるので、それに、APS-C の、まあ、エントリークラスの中古のカメラを組み合わせて、まあ、10万円ちょっとぐらいかな。それで、まあ、400mm の撮影ができるっていう感じですね。ただ、やっぱり、ISO 感度が6400とか、12800まで上がりますので、もうそこは画質はね、犠牲にしなければなりません。望遠って、例えば 400mm、600mm、800mm とかってなってくにつれて、当然ね、その遠くを大きく映したいってなるとお金がかかってきます。まあ、例えば望遠単焦点の明るいレンズなんかね、4-2とか4-4とか、明るい望遠レンズになってくるとかなりもう50万円とかね、100万円とか、そこは頭の中に入れておいていただきたいです。例えばシグマの150-600にしろ、100-400にしろ、やっぱり F 値がね、低くできないので、開放 F 値が暗いレンズですので、どうしても画質が犠牲になります。ここまで、ご覧になっていかがだったでしょうか。私 SNS をやっていますので、こちらに撮った写真投稿してます。インスタの方には可愛い動物とかも投稿しています。お気軽にフォローと、いいねよろしくお願いします。こちらの YouTube チャンネルは、カメラ選びのお話とか、主にカメラを始めたばかりの方のために、動画を作っています。お気軽に高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。いつも、チャンネル登録ありがとうございます。励みになっています。これからも頑張っていきますのでよろしくお願いします。それでは最後まで、ご視聴ありがとうございました。